朝ご歌謡スタジオ推薦、鈴木ファビオ健二さんです、はい。鈴木さんはですね、大会に向け州チャンピオンの時に伊藤先生に注意されたところを気をつけ練習してきたそうです、チャンピオンを目指して歌います。ブラジルにいるお母さんも応援してくれています、うん、今僕は日本に帰化するために日本語学校に通っています。将来は歌手になりたいですと意気込んでおります。はい、では応援頑張ってください。どうぞ。チャンピオン目指して頑張ろう。頑張れ頑張れケンちゃん、頑張れ頑張れケンちゃん、おー。第1419回チャンピオン鈴木ファビオ健二さん、歌は北の男船。風に煽られ、みぞれが雪に、海もどうやらしけもよ、波の鈴木よ。島の沖へ男勝負のあどっこい扬州船さ。先ほどのカンタ君といいね、うん、はい、こちらのファビオ君といいね、まあ、新しいカラオケのその担い手と言っても過言ではないでしょうね、はい、もうどんどん盛り上げていってほしいですね、はい。ということで第55回、今ちょっと僕噛んだのでこの責任は伊藤先生に謝っていただきたいと思います。